では、キリタロウゲーム企画のアークラプトル編やっていきたいと思います。今日はね、前回集めたラプトルたちをブリーディングして、ラプトル軍団をさらに10匹ぐらいまで増やしていきたいと思います。なんてことでしょう。あらあら、まあ、かわいい。あらおい、亀いんぞ。亀やっちまおうぜ、みんなで。亀やっちまおうぜ。おろろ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 。強い強いぞ我が軍。はい、倒したおい、我が軍は、もしかしたらこの地域で、最強かもしれない。水晶取りてえから、山があるところに行きたいよね。陸路でここ北上するか、この海岸際。あ、ツナの場来た、ツナの場来た、みんなツナの場来たよ、ツナの場来たよ。ちょっと、ちょっと、ノックバックしすぎ、ノックバックしすぎ、ノックバックしすぎ。うわ、やばい、やばい、やばい。なんかもう、攻撃的すぎて、もはやもう、よくわかんない。やばい、やばい、やばい。ちょっと、ちょっと、ちょっと、俺が1対1、1v1 になってる、1v1 よくない。やばい、蛇がめっちゃいる、蛇がめっちゃいる、蛇がめっちゃいる。こっち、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 みんなこっち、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 こっち。忙しい忙しいな、沼地は。ここ怖えな。バリューにはまったらもう一瞬で壊滅するからな、パーティーが。じゃあ、とりあえず、狩人の洞窟行ってみっか。そしたら、やっぱり、イカダの移動拠点が必須ですね。なんか、マップの右からすげえブルーが見てくる。かわいいな、おい。もう、ラプトルに今、めちゃくちゃ愛着湧いてるから。そしたら、とりあえず、イカダ作ろう。イカダを作って、移動拠点を作った方が良さそうですね、これは。で、次の冒険に、挑みたいと思います。これ、どうやってやんの？ねえ、これ、どうやってやんの？ねえ、これ、どうやってやんの？これ、どうやってやんの？あ、これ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 見たことある、これや、これこれやね。あ、ありがとうございます皆さん。あこれね、いや、ほんと久々のイカダ制作。皆さんに介護されながらいい感じにできております。オッケー、とりあえずあと10秒後ぐらいで生まれます。きたー、わ、99だって。マジかよ、高っ。我が軍最高レベル出たぞ。輸送係もできたし、だいぶ今日は軍団の幅が広がってきたね。我が軍の育成計画と攻略計画は順調に進んでいる。はい、寄り添います。優秀です。霜降り干し肉を欲しがっている。こいつ舐めてんな。てめえ何が欲しいのかもう一回言ってみろよ。おいおい、お前何が欲しいって言ってんだ。おい、ん、何だだお前。インペリントが 100% にならないなら死んじまえてめえ。おいおい、何が霜降り干し肉だ、舐めてんのか。おい、一部画像が乱れたことをお詫び申し上げます。あ、なんかあったっけ。あ、別に運搬係あれじゃね、一匹だけだったよね最初。うんうん、オッケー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 、うん、オッケーオッケー、うん。あ、何も見てないよ、みんな何も見てないよ。みんなはアークの楽しいプレイを見ているよ。あ、だってさ、みんな逆に考えて霜降り干し肉とかそういうの要求する方が悪くない？なんか逆にさ、霜降り干し肉要求する方に俺は憤りを感じるね。デザートタイタンでいきたいと思います。ありがとうございます。あ、うちデザートタイタンもギガノトもいっからよ。あ、マジ気安く喧嘩うんじゃねえぞ、野生生物どもよ。じゃあこれでいこう。デザートタイタンの重力曲振りでいこう。あれか、ダブルドアフレームにすればいいのか。ダブルドアフレーム置けばラプトルも出入りできるから。うちにはラプトルしかいないからダブルドアフレームで大丈夫なんだよ。おい、これ逆にラプトルでよかった。おいでー、ほら、おいでおいで。あ、よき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 、お、悪くない。思ってたより悪くない。もうなかなかむずいね、全部一気にきれいに入れるのはやっぱり。とりあえずこの扉を閉めとけば多分出れないよね、これで。あ、オッケーオッケー、出れないね、出れないね。あ、オッケーオッケー、出れないくさい、出れないくさい。じゃ、ちょっとこっち側に寄せておきましょう。いいねー、いいよー。我が軍には、新たな戦略級兵器ができた、これ。お兄様並みの戦略級兵器だ、これ。よし。皆さん、ついに、鉄の時代、やってまいりました。まさかの、2日もかけてようやく鉄の時代に、やってまいりました。くぅ、長かったぜ。みんなのおかげで土台下げでね、作れたから。なんか土台下げの動画出してんのに土台下げを生放送でリアルタイムにみんなに教わるっていうね。なんか謎の現象が起きたけど、気にしないで。わざとだからあれ。うん。ダボーベッドにしようぜ、ダボーベッドに。しゃあ。あ、プラットフォームの設置上限来ちゃった。しくじった。2回いらなかったぞ、これ。やっぱりね、すっきりしたね。青空がいいよね。はい。
ラプトルたちと共に寝よう。一心同体だ、ラプトルと。ラプトルと共に寝よう。オッケー。おい、これ俺のベッド踏みすぎな、お前ら。お前ら俺のベッド踏みすぎな。じゃあちょっと試運転してみますか、これで。レッツゴー、出航だ。新たな旅の幕開けでございます。ゆかどんさんいませんか。よし、これゆかどんさん見ながら行かないといけないから。あ、ここ懐かしい。最初のさ、ちゃんとした拠点ここだったんだよな。ここ山さ、ちょっと登ればさ、あ、やばいやばいやばい、やあ、ちょっと待って、やばい、コンボロプトルが、ちょっと待って、殺せ殺せ、あ、やばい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 、見ながろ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 、やっばい、めっちゃ食らった、危ねえ、危ない、超焦った今、焦った、サルコやばいな。え、今さ、船から持ってかれたよね、一匹。ちょ、なんかペラコが入ってきたんだけど、お前なんてめえ殺すぞ。あ、やばい、ハルちゃんが、ハルちゃんが、ハルちゃん、ハルちゃん、ちょっとハルちゃん、ハルちゃん、ハルちゃん、ハルちゃん来て、ハルちゃん来て、やばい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 、ちょ、ピラニアやばい、ピラニアとサメがやばい、サメじゃない、ちょっと待って、やばい、危ない危ない危なすぎる。あれ、コンボラプト下にね、バッカバッカ、お前らな、やばい、あ、もうサルコに持ってかれるぞこれ。どうしよう、これ、この船の欠陥を見つけてしまいました。皆さん、サルコに持ってかれます、これやべえな。あ、なんかあいつ卵産んで死んでった。ヘスペロニルニス、ちょ、なんかペラコが入ってきたんだけど、お前なんてめえ殺すぞ。あれあれ、うちのラプトル、あれ、ちょっと待って、とりあえず11匹いればいい。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10、 あれ、うちのラプトルだ、あれ多分、あれうちのラプトルだ多分。逃げるぞ、やばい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 、危ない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 危なすぎる、マジやばいんだけど、あっ、川やばくね。いや、ちょっとちょっとちょっと、落ち着いて落ち着いて、あ、マジやばい。保育園の先生ってこんな感じなのかな。マジ大変、今日2匹目の犠牲が出るとこだったわ。ちょっと始まりの街に一回戻ろうぜ、始まりの街に一回戻りたいと思います。危ないよ本当にさ、なかなかの危険な状況でした、あれ。急にバコーン行かれたからね。危ねえマジ、ほんとほんとね、3時間44分も経ってるから、生放送始めてそんなタイミングで来られるとちょっとね、体力がない状況だから、ほんとにやめて。お前ら次の仕事の場所はここだ、全員ここに来い。 IQ が低めのやつがいるな。お前何、お前プライベートルーム入ってんだよ俺の。とりあえずここの大陸で鉄取るか、多分この山の上の方にさ鉄あるからさ、よし、さあ行こう。リーダーに乗りたい、リーダーに、リーダーどこ。おー、もう人が多すぎてどれがリーダーかわからん。よし、はい、いいね、 OK。 これよ俺が見たかったのは。青青行くぞー、でー、え、すげえ、144食らったんだけど、今リーダーの攻撃144食らったんだけど、強っ。おいでー、あ、来た来た来た、ちょっと待って。みんなにはまだ早かったか、ここ一回ちょっとこっち行こうか。1,2,3,4,5,6,7,8,9、 一匹足りないよ。迷子です、迷子です、皆さん迷子です。おお、あ、ちょっと待ってくれ、おい、一匹いねえぞ、お、まずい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 、まずいぞ、とりあえず一回ちょっと帰ろうよ。あ、約1名サボってたやついました。お前なんだ、お前来てなかったの。なんなのお前、こいつマジでサボってたぞ、一人で。お前のために帰ってきちゃったじゃん。いやー、全く心配させやがって。なんかラプトル保管用のもう一個イカダ作ってもいいかなって、ちょっとこれさすがに思ってきたな。これ厳しいよね結構ね、1個で全て補うのって、移動用と作業用と、で留守番だし。てめえサボってやったのこの野郎っつって。
実際途中までバレなかった。確かに全く気づかんかった。途中でテンコ取って気づいた。あれ？いやでも今日はかなり文化が進んだんじゃないかな。移動拠点も作ったし、ラプトルが一匹犠牲になったけど、それ以外はいい感じにね進んだので、重量用のラプトルも作ったし、あとはちょっとこの高レベルラプトルをどんどんねブリーディングさせていこうかなって感じだけど、クライオポットがねゲットできないことにはね世代をちょっと変えていけないから、まずクライオポットを探すっていうか、まあ水晶だね、具体的には水晶をゲットするところから始めていきたいと思います。それでは本日もご視聴ありがとうございました。またぜひ次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。